柴犬グッズを破壊しようとする柴犬。たまたま寄ったホームセンターでこの柴犬足拭きマットを見つけました。あまりにもクマそっくりだったのでその場で即買っちゃいました。キッチンに敷いていつでも見れるようにしよっと。やめてよー、引っ張るな。今からキッチンに敷くんだから邪魔しないで。ほら危ないよ。ジャンプ力すげえ。自分と同じ見た目したものかもなよ。危ないでしょ。と、これここに敷くの無理だな。玄関マットになりました。